先月25日火曜日、栃木市大平町にある料理教室、菜の花ナチュラルクッキングで温活料理教室が開かれました。料理教室の講師を務めたのは、菜の花ナチュラルクッキングの主催で、栄養士や温活料理研究家など食に関する資格を持つ青木恵美子さんです。青木さんは季節の食材を使用し、免疫力や基礎代謝を高めるメニューを生徒たちに伝えています。温活とは、体を芯から温め、基礎体温を適度な体温まで上げる活動のことを言います。適温まで体温を上げることにより、免疫力が上がり、風邪などの病気にかかりにくくなります。今回青木さんが提案したのは、肺機能を高め、体を潤す秋のメニューです。鶏おこわ、里芋と大根の味噌汁、レンコンとひじきの和風サラダ、小松菜の白あえ、茶碗蒸し、リンゴのミニタルトの6品を作りました。乾燥しがちな秋は、呼吸器系や皮膚、大腸の働きが弱まるため、肺や胃腸の機能を高める食材を使ったメニューが良いとされています。鶏おこわには、免疫力を高めるしいたけや食物繊維が豊富なごぼうをたっぷりと入れます。穀物の中で一番低カロリーと言われているもちきびをもち米と混ぜて炊きます。レンコンは鉄分、カリウム、ビタミンなどが豊富に含まれていて、栄養価が高い食材ですが、その一方で切り方が難しい食材の一つでもあります。青木さんは穴の開いた独特の形を生かせる切り方を教えました。引くようにね、引くように引くようにこう切っていくと、自分とまっすぐに近寄って、だいぶ、だって曲がってっちゃうとこ曲がってっちゃうんで、まっすぐ来て、こう持って、なんか、引くようにおかしいから。そうそうそう、上手上手。だからいいじゃん。あら、上手じゃない。切ってみたい、平戸さん。最後に、リンゴのミニタルトを作りました。カスタードは牛乳を使わず豆乳を使っています。およそ2時間で6品が完成しました。教えてくれたりするので、そのあたりはすごく勉強になりました。食に対する、考え方がすごく変わりました。やはり一つ一つ選んでいくことで体が健康になっていって、もう体だけでなく心もすごく変わっていて、家族とかも健康に明るくどんどん変わっていっているので、本当に先生には感謝でいっぱいです。白あえなんかすごく簡単に作れてよかったなと思ったのと、でタルトもすごく簡単でサクサクで美味しかったです。お料理っていうのはこんなに楽しいんだとかね、やっぱりこんなにこう料理することの時間っていうのが大切なんだとね、あとは体を作るためにお料理っていうのがこんなになんていうの、体が変わることになるんだみたいなね、そんな喜びをもっとこう感じてもらえたら嬉しいなと思っています。やっぱり食生